こんにちは。今回は螺旋使用率、注目の編成についてです。まずさっくりと全体の敵を確認しておきましょう。上が1門、左が2門、右が3門となっています。まず1門に関しては、前半がヒーラーがほぼ必須で、後半に関しては、雷無効というのが、大きい要素ですね。後半は動き回る鳥さんなので、メインアタッカーが弓、砲機がおすすめです。続いて左の2門では、前半に風キャラがおすすめとなります。1門前半とも合わせて、風キャラはぜひ連れて行きたいですね。2門後半に関しては、バリアを張るので、非元素が2体の敵に一番有効となります。後半は攻撃も痛いので、シールドキャラもおすすめですね。最後の右の3門に関しては、前半に弓キャラが必須で、弱点を狙い撃ちで、撃ち落とせます。3門後半に関しては、そこまで大きい注意点はないかと思います。皆さんの声や私の意見として、今回の螺旋は、難易度がかなり上がったと思います。編成の使用率を参考にして、ぜひ可能な範囲で星を目指しましょう。今回紹介するデータは、まだ票数がそこまで多くないですが、今回の敵へ十分に有効で、汎用性があると思いましたので、一旦のご紹介です。では本題に入っていきます。まず1位の編成からです。前半にタルタル国際、後半にダブルハイドロの風太をですね。タルタル国際に関しては、最近の使用率かなり高いですよね。まずスキル発動で水付着。カズハで水の拡散と耐性を下げます。ベネバフでシャンリン爆発。カズハの爆発はおまけで自由です。最後にタルタルで攻撃していきます。今回の螺旋では前半に風キャラがぜひ欲しいので、カズハやウェンチなどは、できれば連れていきましょう。スクロースもおすすめとなっています。前半の編成に範囲火力、単体火力が重要となりますので、タルタル国際は一番の編成だと私も感じました。続いて1位後半の蒸発風太をです。先制でシールド展開。ゆくあつとエーランで爆発を発動していきます。最後に風太をの銃撃で攻撃していく流れですね。この敵に関しては、本当動き回るので、風太をの銃撃が、かなり外れやすいです。タイミングを見て銃撃か、通常攻撃の連打でも良さそうですね。この編成に関しては、さ実装後もおそらく一番の火力編成なんでしょうかね。今後も当分使われる編成でしょう。イエランの復刻が待ち遠しいですね。続いて2位の編成です。前半にライデンハイパーキャリー、後半がニーロー開花パですね。九条皿の枠はフィッシュルで代用してます。前半はわかるのですが、後半の開花パは少し意外な印象でした。特に2問後半が事故しやすいので、操作には要注意ですね。では2位前半からです。まずはライデンで雷付与。カズハで雷拡散と耐性ダウン。ベネバフを入れて、九条皿のスキルと爆発で雷ダメアップ。最後に雷電の爆発で攻撃していく流れです。前半に関しては雷は割と有効なので、雷電アタッカーは割と有効だと思います。特に2問前半のタイムが勝負どころですね。フィッシュルやコットで代用しても、おそらく星9いけると思います。ライデンハイパーキャリーは名前がやはりかっこいいですよね。続いて2位後半の買い方です。ナヒーダのスキルと爆発。ニーローのスキルでリング生成。爆発もおまけで。ここにで回復を設置。他主人公も爆発。本来はおそらくここにで攻撃していく流れですね。ここにの術師がゼロなので、ナヒーダで攻撃してます。開花のダメージが低いのはご愛嬌です。この雷鳥に関しては、開花ダメ、ナヒーダスキル派生が追従してくれるので、割と良いタイムが狙えそうですかね。ただやはり2問後半の、ライチャールのタックルには、要注意となります。開花パも育成大変ですが、ぜひ試してみましょう。私も頑張ります。続いて3位と4位の編成です。少し被る部分があるので、組み合わせて紹介します。左側が上から3位と4位で、右側も同様ですね。前半3位が開花パで、後半3位が宵宮蒸発パです。前半4位は凍結パで、後半4位は同じく宵宮蒸発運金ですね。実は後半に宵宮が、私も最適解だと思います。特に雷の鳥に対して一番有効だと思います。また、
宵宮編成では行く秋の枠を運金で代用可能なのも、宵宮の強みですね。では、前半4位と後半3位を紹介していきます。前半4位の凍結パからです。ここ見で回復設置。カンヌで氷付与。カズハで氷拡散と耐性ダウン。最後にアヤカで攻撃していきます。この編成ですと凍結がかなり安定するので、アヤカの爆発がほぼ全弾ヒットとなるのが、とても強みとなります。ちなみにこの編成でのカンヌは、本的には元素爆発要因だと思います。チャージ効率は130前後でも、十分爆発が回ります。三問最後でのドレイクの弓キャラでもありますね。弓キャラ要因だけではもったいないのです。私も前半の編成には、凍結パをぜひおすすめします。ウェンチ、アヤカ、イエラン、ディオナが、私はスムーズに攻略できました。続いて後半3位の宵宮蒸発パです。先制でシールド展開。運金の爆発で通常ダメバフ。イエランの爆発も添えて、最後に宵宮のスキル通常で連打していく感じですね。宵宮に関してもすいません、クータオで代用してます。この鳥に関しては、おそらく宵宮が一番の最適解で、宵宮を代用するなら、炎飛などの炎アタッカーもぜひおすすめですね。サイドキャラ一覧見ても、宵宮か炎飛しか適正アタッカーいないと思います。鳥の行動もかなりランダム要素が強いので、タイムがギリギリの方は、ぜひ何度も挑戦してみましょう。そして最後に5位の編成です。前半に草か雷水の難しいパ、後半が雷電ナショナルです。国政の枠が本来セノとなっています。代用ばかりでほんとすいません。セノをアタッカーと置くことで、熟知バフの恩恵があるので、ナヒーダとの相性はかなり良さそうですよね。後半の雷電ナショナルは、少し順位を落として5位となりました。やはり雷の鳥との相性で、雷電がほぼ使えないので、その理由から5位との印象ですかね。では前半5位からです。ナヒーダのスキルと爆発。忍の回復と爆発。イエランでも爆発をして、とどめでセノで攻撃していく流れです。今回の前半では侵食ダメージがあるので、忍の回復量がかなり心もとないので、回復能力アップなどの生物にするか、ナヒーダで回復放棄が、ほぼ必須だと思われます。忍のスキルは草軸では、ほんと役に立ちますが、やはり侵食には回復量が、かなり厳しい印象が強かったです。セノの枠を国勢にしても、ある程度の火力は見込めると思います。国勢が輝ける時代になったのは、ほんと嬉しいことですよね。続いて後半5位の雷電ナショナルです。意味もなく雷電スキル。デメバフ展開。シャンリン爆発。行く秋でも爆発して、最初の一問ではベネットが、ほぼアタッカーとして攻撃していきます。ベネット通常とスキルをメインに、シャンリンのスキルも使いましょう。爆発が溜まり次第、他のキャラでもどんどん使っていきましょう。一問だけは雷電が活躍できないですが、二問三問では、大活躍してくれます。さていかがでしたでしょうか？少し見づらいですが、こちらが1位から5位の編成となります。おそらく1位から3位の編成は、今後も同じだと思います。おまけとしてこちらが、上から6位から10位の編成です。今回は詳細は省きますが、一時停止して参考になる編成があれば、ぜひ試してみてくださいね。それでは皆さんのおすすめ編成なども、ぜひコメントで教えてください。最後までご視聴ありがとうございました。